しょ。2階、3階、2階です。ドアが閉まります。いやいやいや。嬉しいな。みんなと一緒。ちちちちち。やっぱりね、お家で少人数よりね。みんなと一緒。こんにちは。ちょっとこれ知ってる？ラー油なんだけど、一押しステイホームで発見した一押しの美味しいもの、ラー油。ちょっとまず行ってくる。こんにちは。この間ありがとう。ちょっとさ、美味しいもの見つけてた。ラー油なんだけどさ、全然辛くないの。ねえねえ、松田君。この間ありがとう。これラー油、すごい美味しいの見つけた。でも辛くない。おはようございます。この間ごめんね。すいません、タイミング合わなくて。違う違う、忙しいんでしょ。なんかバタバタしてて、じゃあ練習しよう。そうそうそう。持ってきた。だってね、せっかくだから、ほらこの環境、そうで、この環境だとさ、いいじゃん。石川さゆりです。今日も石川さゆりの YouTube、聞いてくださってありがとうございます。今日は5回目になるんですけれども、お酒をテーマの歌を、じゃあ歌ってみようかなと思います。で、一つはね、心の酒という小倉圭さんに書いていただいた、この間が、まあ、サントリーウイスキーだとすれば、今度は日本酒大関、田村正和さんがこうあぐらかいて、こうほどよきよいよ心の酒大関とか言いながらね、お酒を飲んでらした、そんな時に流れてた歌です。この日本酒ですね。でもう一つ、ワイン、これをワインの歌というのを、大江千里さん の作詞と作曲です。ワインを選んでという、これをね、聞いていただきたいと思います。で、これはワインの歌なので、いい歌なんです。で、まあウイスキーあるでしょ、日本酒あるでしょ、ワインのコマーシャル使ってもらえないかなって思いながら選んでみました。だから YouTube 見てね、皆さんも、あ、ワインいいねって聞いてくださったら、どうぞ、どっかのそういうワインの会社員でも、石川さゆり のワインを選んで、これぜひっていう風に言っていただけたらいいなって勝手な思いです。ワインを選んで、それから心の酒、お酒の歌を2つ聞いてください。ワインを飲みましょう、おしゃべりな今宵に、白ロゼそれぞれのブドウを選んで、人生は短いなのに、どうして人は眠るのかしら、こらえきれないこといっぱいありすぎて、休憩が必要なの。なくした恋の傷を癒すの、何年ほどかかるの。寝かせたまま傷
ざわめきほど心の酒輝き。ここのところね、やはり YouTube でみんなと音楽作ってたんですけど、歌歌ってたんだけど、やはりリモートとかそういうのでやってたんですが、やっと私の音楽仲間さゆりバンド全集合っていう感じで、ミキサーズラボ内沼さんのスタジオにここに全集合しまして、一緒にやってみました。さっきサックスのさとちゃんが、いや一人でやるよりやっぱり全員でみんなで音出すのはいいねっておっしゃってましたけれども、本当に音楽ってそういうことなんだなって、私たちも元気いっぱいになりました。何かそんな思いが皆さんに届けばなって思います。で、今日はお酒の歌を聞いていただいているので、もう早くスタジオじゃないライブコンサートができますように、いつもこの歌でもうお席の皆さんと一緒にいっぱい乾杯をするんです。歌で、今日は YouTube から、乾杯したいと思います。男の祭り酒、聞いてください。斜めに構えて見栄を切る、生きようという名の花道で、筋書き通りに行くはずが、よろけてと散った夢芝居、事故だからよくわかる、固く握るその拳、立ち子同士よくわかる、熱く燃える心
志。